いやサングラスってなんか苦手なんだよな。かけてるといかつく感じるし、いけつかない感じもする。そもそも自分には似合わない気がするからずっとかけてこなかったんだけども、最近の夏はあんまりにも暑すぎるし眩しいから、そろそろ本格的にサングラスを考えないと目がちょっとしんどいんだよな。だけど今更どんなサングラスがいいのかってなかなかわからないから、このあたりバシッとわかりやすく教えてくれる人はいないのかなと思ってる皆さん、こんにちは、スタイリストのしゅんです。今回の動画なんですが、大人のサングラスの選び方徹底解説しますというテーマでお届けをしたいなと思っています。冒頭にもお伝えした通り、一般的にはですね、まだまだサングラスってそんなに浸透してないと思うんですね。普段からメガネをかけてる方であればその延長線上でまだかけられるかなと思うんですが、目がいい方とか日常的にメガネかけない方にはですね、ちょっとハードルが高いかなと思うんですね。そもそもこの位置にメガネがあること自体に違和感がありますし、サングラスのイメージとしていかついだとか怖そうだとか、ちょっと調子に乗ってそうだとかっていうイメージもあったりするので、ハードルが高いと感じている方いらっしゃるかなと思います。ただ最近の夏はめちゃくちゃ暑いですよね。しかも眩しいので、ちょっとですね、サングラスみたいなものを使わないと危ないぐらいなんじゃないのかなと個人的には感じてるんですね。僕も先日家族でですね、外遊びした際に、サングラスをですねかけ忘れてしまったんですね。その時に夕方から目が痛くなって、もう涙が止まらない状態になってしまったんですね。ですので、やっぱり最近の紫外線にはですね、サングラスみたいなものは必須だなというのを改めて実感したわけなんですね。皆さんも年を重ねる中で、そろそろ目のケアだとか健康面を考える上でもサングラスを取り入れたいと思っている方少なくないかなと思うんですね。そこで今回は大人のサングラスの選び方ということで、基本的なことから徹底的に解説をしていきたいなと思っています。まずはどういったものが難しくて、どういったものが大人に似合いやすいのか、このあたりを解説をしていきます。そしてかけやすいサングラスの種類ですね、あとはレンズの形による特性ですね、そのあたりについても解説をしていきます。また具体的にどういったところで買えばいいのかですね、お店ですとかブランドまでしっかりと落とし込んで解説をしていきたいなと思っていますので、今回の動画を見ていただければ大人のサングラス選びについてかなりですね知識が高まるかなと思いますし、お店でもですね選びやすくなるかなと思うので、ぜひ最後までお楽しみいただければなと思っています。今回の動画の中でもいろいろなサングラスをご紹介しますが、皆さんの中でも一押しのサングラスがあったらですね、ぜひコメント欄の方で教えていただければなと思っています。こちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの基本ですね、なるべく分かりやすく解説していますので、よかったらチャンネル登録やグッドボタンの方もよろしくお願いします。それでは早速いってみましょう。はい、ということでここからですね、具体的に大人に似合うサングラスの選び方について皆さんにですね徹底的に解説をしていきたいなと思っています。サングラスの売り場に行くとですね、いろんなバリエーションがあるので、どれを選べばいいのかわからないという方は非常に多いかなと思うので、まずはですね OK の形と NG の形からですね皆さんにご紹介したいなと思っています。まずはメガネの基本形として、このようなですね横長の四角のですねサングラス、結構ですね置いてあるかなと思います。最もベーシックなので分量としても多いんですが、これはちょっと NG かなと思ってるんですね。あまりに普通すぎてファッションとの親和性というところで言うとちょっと合いづらいのがこのような横長のサングラスなんですね。なのでこういったものはちょっと選ばない方がいいかなと思っています。またこちらのようなスポーツサングラスですね、レンズの色がちょっとこう鮮やかだったりだとか、顔にフィットするような独特の形状だとか、このあたりはもちろんスポーツシーンであれば最も適したような形になってくるかなと思うんですが、ファッションとの親和性は高くないのでこういったものを使うのも NG かなと思っています。またはちょっとおしゃれ感が強すぎるラウンド型ですね、丸いメガネだとかオーバルと呼ばれるような横長の卵型のですね形だとか、このあたりもですねおしゃれ中上級者の方が個性を出すために使うのはいいかなと思うんですが、初めてのサングラスとしてはかなり難易度が高すぎるのでちょっとやめておいた方がいい例かなと思ってるんですね。またディアドロップ型と呼ばれるような映画の主人公がかけてそうなですねメガネの形もかなり独特で、似合う人には似合うんですが、ほぼですね日本人には似合いづらいような形かなと思うので、こういった形にですね憧れがあったりだとか何かこう目的があってかけるのであればいいかなと思うんですが、最初のサングラスとしてはちょっと難しいかなと思っています。では具体的にどんな形がおすすめなのかというと、今回は私物をですね持ってきてみたわけなのでご紹介したいなと思います。この2本ですね、まずはこちらウェリントン型と呼ばれるものですね、そしてもう一つがボストン型というものになっています。それぞれですね形としては特徴があるので、実際にかけながら解説をして
していきたいなと思ってるんですが、まずですね、一番最初にお勧めしたいのがこちらのボストン型になります。かけるとこんな感じですね。形の特徴としては四角なんですね。先ほど横長の四角はちょっと難しいというお話をしました。これなぜかというとあまりに普通すぎてですね、おしゃれには見えづらいからなんですね。一方でウェリントンもですね、四角の形をベースにしてるんですが、横長ではなくてちょっと縦幅があるんですね。正方形に近いような形になっていまして、すごくオーソドックスなんですが、その中にもクラシックで今っぽい要素も含まれているので、こういったサングラスであればファッションとの親和性も非常に高いですし、あまりですね人によって似合わないというのが出ない形なので、このウェリントンは皆さんにもおすすめしやすい形かなと思っています。今僕がかけているのはオールブラックで、レンズ色もかなり濃い色なんですが、まあ、こういったものがですね様々なシーンで使いやすいので、まずはウェリントン型覚えておいていただきたいなと思っています。そしてもう一つですね、こちらの丸型ですよね。丸っぽい形なんだけども、いわゆるラウンド型よりは少しですね逆三角形ぐらいの先の方がですね細くなるような形が、いわゆるボストンって言われるものなんですね。まあ、こちらをかけてみました。まあ、だいぶ印象が変わってくるかなと思います。先ほどのボストンは四角いので割とこうベーシックで使いやすいような印象でしたが、こちらのボストンの方がですね丸型なのでややカジュアルな印象ですね。でサングラスが持つちょっと強い感じだとかいかつい感じをですね和らげてくれる形になっているので、個人的にはボストンが好きなんですね。ウェリントンの方がベーシックで使いやすいのに対して、ボストン型の方が少しですねエッジが効いていて、おしゃれが好きな方の方がよりハマりやすいような形かなと思います。まあ、癖なく使えるのがウェリントンかなと思ってまして、ちょっとおしゃれが好きな方であればこのようなボストンが使いやすいかなと思うので、まあ、このあたりもですね一つの参考としてどちらかいいのかをですね比べていただくといいんじゃないのかなと思っています。続いてですねフレームの色なんですね。このあたりもちょっと解説をしていきたいなと思っています。今日は僕が持っているサングラスですね、他にもいくつかあるのでご紹介したいなと思ってるんですが、僕の持ってるものは全てブラックベースなんですね。これなぜかというと、やっぱりサングラスにおいても最もベーシックなものといえばブラックなんですね。なので様々なスタイルに合わせやすいので、僕はですねブラックベースのものをですね基本的に持つようにしています。よく僕が動画の中でかけているのがこちらのメガネなんですが、まあ、サングラスというよりは、まあ、薄めのカラーレンズの入ったメガネという印象なんですが、こちらに関してはブラックベースに対して横ですね、ちょっとこちらはですね金属フレームになっていまして、シャンパンゴールドぐらいの色味が使われています。まあ、こういったものなんかもいいかなと思うんですが、ベースは黒のものの方が圧倒的に使いやすいかなと思います。まあ、その他にもですねこちらのようなブラウン系のものだとか、あとは最近はグレー系のものなんかもあったりします。このあたりも使いやすかったりするのでおすすめしたいんですが、ブラックが一番ベーシック、ブラウンに関しては肌の色とも馴染みやすいので柔らかい印象になるんですね。ですが失敗するとちょっとやぼったくなるというところが一つの懸念点かなとは思っています。なのでダークブラウンとかを選ぶとよりマッチしやすいかなと思うんですね。でもう一つグレーに関してはちょっとシャープさも漂って、今のトレンドカラーとしてこのようなグレー系のサングラスは増えているので、おしゃれが好きな方であればグレー系なんかもいいかなと思っています。それぞれメリットとデメリットがあるんですね。ブラック系に関しては結構肌とのコントラストが強いので、それなりにシャープな印象になったりするので、ちょっと重たいかなって感じる方もいらっしゃるかなと思うので、それぞれですね試着をしながらフレームの色はですね選んでいただければなと思っています。続いてレンズのカラーなんですけども、これもですね結構今はバリエーションが豊富なんですね。以前はサングラスというとですね、こちらの一番最初にかけたですねウェリントン型ですね、ほぼブラックに近くて瞳がですねそんなに見えないですよね。こういったものが代表的でそんなにバリエーションはなかったんですね。ですが最近はいわゆるカラーレンズと呼ばれるような瞳がギリギリ見えるような色合いのものですね、こういったものも増えてきました。例えば先ほどかけたこちらですね、ブルー系のレンズが入っていて割と濃度は濃いんですが、ただ一般的なサングラスよりはいかつくなりすぎないのがこのあたりのカラーレンズの特徴かなと思います。で僕もサングラスをかけ始めの段階ではこういったちゃんとしたですね瞳が見えないぐらいのサングラスをかけることが多かったんですが、ここ最近はですねカラーレンズがかなりトレンドに浮上してきてまして、その流れも取り入れて、なおかつ瞳がですねギリギリ見えるのでいかつくなりすぎないんですね。なので僕はカラーレンズ入りのですねメガネをかけることが圧倒的に多くなっています。でレンズのカラーも結構バリエーションがあったりするんですね。一番使いやすいのが僕はブルーだと思ってるんですね。今入ってるものもブルー系の割と濃いものなんですが、清涼感があってシャープにも見えますし、割とですね使いやすいのがブルー系です。あとはグレー系みたいなものも使
いやすいですし、フレームの色と合わせてブラウン系みたいなものも割とですね、使いやすかったりします。あとはこうオレンジだとかグリーンだとかパープルだとか、そのあたりもあるんですが、かなり中上級者向けになってくるかなと思うので、基本的には僕はブルーかグレーがおすすめかなと、そういうふうに思っています。あとは濃度に関してはですね、こちらがまあちょっと濃いめのカラーレンズという感じで、あともう一本ですね、僕が私物で持ってるのがこちらなんですね。これもブルー系で入れてあるんですが、先ほどのですねカラーレンズよりももうちょっと明るさがあるかなと思います。しっかりと瞳が見えますよね。だけども透明という形ではなくて、うっすらブルーがかかってるような感じですね。僕はこれぐらいの色味が結構使いやすくて、これだったら一応サングラス代わりにもなるんだけども、室内でもかけていられるというところですね。サングラスってもちろん外ではいいんだけども、室内でかけてると突っ込みどころ満載になるんですね。あとは夕方以降にかけてると、それまたですねもう眩しくないんですけどっていう突っ込みが入るかなと思うんですね。一方でこれぐらいのカラーレンズになってくると、時間帯だとかあとは室内であったりだとか、そういったところも気にせずにかけられるので、結構ですね使える時間が長いんですね。しかも夏だけではなくて、それ以外の季節なんかにも使えるので、これぐらいのカラーレンズの入ったメガネが個人的には一番使いやすいかなと思っています。まあ、僕が今使ってるのはですね、フレームはプロポというブランドものなんですが、レンズはですねゾフで入れ替えてるんですね。薄めのブルーのもので、こういったものであれば様々なシーンで使えるので結構おすすめかなと思っています。今僕がかけているメガネの形というのは、先ほど出てきたウェリントンだとかボストンともまた違って、クラウンパントという形なんですね。これはですね最近ちょっとトレンドになっているんですが、まあ、いわゆるこのボストンですね、丸みのあるボストンのですねこの上の部分を直線的にカットしたような形になってまして、丸と四角のちょうど中間ぐらいの立ち位置になっているのがクラウンパントなんですね。まあ、王冠の形をですねイメージしたようなですね形になってまして、これもですね個人的には結構気に入ってるんですね。まあ、一番使いやすいウェリントンがあって、次ボストンがあって、さらにはこういったクラウンパントだとか、あとは中上級者向けのラウンド型丸いやつですね、そういったものがあるという形で覚えていただければなと思っています。そして最後にですね、メガネどこで買えばいいか問題なんですね。これが結構難しくて、皆さんもですねなかなか買いづらいかなと思ってるんですが、基本的にですねまずおすすめしたいのはこちらですね。ゾフとユナイテッドアローズがコラボレーションして作っているサングラスになります。形はウェリントン型ですね。四角なんですが、割とカクカクしてなくて柔らかみのあるような四角になっているので、かなり多くの方に似合いやすいかなと思います。ブラックベースに対してブルー系のレンズが入っていて、清涼感があって使いやすいモデルなので、まずはこういったものから試していただくといいかなと思いますね。価格も1万1000円ということで、まあ、やっぱり買いやすいところがゾフのメリットかなと思うので、ぜひ皆さんにお勧めしたい形かなと思います。そして2つ目に皆さんにご紹介したいのがこちらですね。一番最初に僕がかけたイジピジというブランドですね。こちらはフランスのですねメガネブランドなんですが、割とですね素材的にもライトでサクッとかけやすかったりして、素材自体もですね丈夫なので気軽に使いやすいんですね。まあ、様々なセレクトショップでも取り扱いがあって、僕はビューティー&ユースで購入をしました。価格帯もですね1万円を切ってくるので、よりですね買いやすくて、なおかつファッション的にもバランスのいいものが多かったりするので、隠れた名ブランドかなと思います。まあ、僕が今かけてるのはウェリントンなんですが、こちらのようなボストンタイプもあったりするので、そのあたりは好みで選んでいただければなと思います。結構軽くて丈夫なので、僕はこちらのサングラスに関してはランニング用に使ってるんですね。顔へのフィット感も非常に高いので、これはすごく使えるようなブランドかなと思っています。またこちらのですねボストンタイプに関しては、長らく僕も愛用しているブランドなんですが、ビューティー&ユースとカネコオプティカルがコラボレーションしているシリーズなんですね。これもう本当に名作で、僕も動画の中でも何度も何度もご紹介してるんですが、カネコオプティカルの作りのいいメガネをベースにしながら、ビューティー&ユースのファッション感度だとかトレンド感をしっかりとですね盛り込んだような形になってまして、非常にバランスがいいんですね。価格は2万円ちょっとぐらいで、今回ご紹介する中では高いんですが、ただカネコオプティカルの品質からすると結構コストパフォーマンスも良いかなと思うので、この形はおしゃれが好きな方であれば結構使い勝手がいいんじゃないのかなと思っています。まあ、その他にも予算上げればいろんなブランドがあるんですね。まあ、一応名前だけお伝えしますが、僕がいつもかけているのはアイバンというブランドですね。こちらのメガネになっています。ファッション感度が高い方は非常にかけているブランドで、ちょっと値段は4万円ぐらいしてしまうので気軽じゃないかなと思うんですが、一つの参考にしていただければなと思います。その他には最近はユーチ富山というブランドも旬であったりだとか、アイアメというブランドなんかもですねすごくバランスのいいサングラス作ってるので、まあ、ぜひ頭の片隅に置いていただければなと思っています。
はい、ということで今回の動画では大人のサングラスの選び方について徹底的に解説をさせていただきました。まあ、これぐらいの要素を抑えておけばまず失敗することがないかなと思います。要点をおさらいすると、形に関してはですね、ウェリントンオアボストンの2択でいいかなという感じですね。フレームの色はブラックかもしくはダークブラウン、このあたりが使いやすいですね。レンズの色はしっかりめのですね、こういった深めのカラーかもしくはブルー系ですね、このあたりがスッキリとして使いやすいかなと思います。でお店に関してはゾフユナイテッドアローズかイジピジかビューティー&ユースとカネコオプティカルか、このあたり覚えておけばまず間違いがないかなと思うので、ぜひ皆さんもですねお店に行って試着をするところから始めていただきたいなと思います。まあ、サングラスも帽子と同じように見慣れるまでにちょっと時間がかかるんですね。あと鼻の上にですねメガネが乗っかってる感覚というのもちょっと慣れるまでに時間がかかりますが、何度かかけていれば絶対に見慣れます。最初の違和感で自分には似合わないと思って諦めてしまうのはあまりにもったいないので、何度か試着しながらこういうもんなんだなという形で感覚を慣らしていくといいかなと思っています。ひと夏もかけていれば絶対に見慣れますし、周囲の方から見ても違和感はなくなってくるかなと思うので、そこまでですね諦めずにかけ続けていただければ、皆さんにとってサングラスやカラーレンズ入りのですねメガネというのが必ず欠かせないアイテムになるかなと思いますし、夏だけではなくてファッションのアクセントとしてもですね長く付き合えるようなアイテムになるかなと思うので、ぜひ今回の動画を参考にしながらですねサングラス選び楽しんでいただければなと思っています。これからもこちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの基本なるべく分かりやすく解説したいなと思ってるんですが、普段の動画の中ではなかなかお伝えしきれないようなセレクトショップのオリジナルからドメスティックブランド、またはちょっとツーム系の専門ブランドに関しましては、僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。週に2本のオリジナルの動画と、それに加えて週に1本ですね週末にライブ配信を行っています。皆さんからいただいたご質問に直接お答えする形でワイワイ楽しくやっていますので、気になる方はですねこちらの動画の下の概要欄の方からチェックをしていただきたいなと思っています。また普段なかなかですねゆっくりと動画を見る時間がない方のためにオンラインサロンというものもやっています。こちらの方では動画ではなくて文章と写真ベースでおすすめのアイテムですとかコーディネートの解説を毎日皆さんにお届けをしています。僕も記事を書いていますが、僕以外のスタイリストや専門家も記事を書いてくれています。また参加者の皆さんも気軽に記事をアップすることができるので、おしゃれが好きな男性が集まってワイワイ楽しめるようなコミュニティになっていますので、気になる方はですねこちらも概要欄の方からチェックをしていただきたいなと思っています。以上スタイリストのしゅんでした。また次回の動画もお楽しみに。